すいません、 ASMR 屋さんへようこそ。本日はお客様からもたくさんリクエストをいただいていた集中テスト ASMR をお届けします。集中テストって聞くと集中しなきゃいけないし、テストを受けなきゃいけないって本当に眠れるのかなって思うと思いますが、しっかりと頭を空っぽにして、今から私が出すテストに集中していると、だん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 と眠たくなってくるので安心してくださいね。それではベッドに入ってイヤホンをして、テストを受ける準備はできましたか？もしゲームの最中になんだか眠たくなってきたなって思ったら、いつでも目を閉じて眠ってしまっても問題ないですからね。それでは今日も一日お疲れ様でした。今夜もあなたがいい夢を見られますように。おやすみなさい。
も光を動かしますが、光を見ちゃダメです。こっちの指を目で追い続けてください。ちょっと難しいけどできるかな。指を見てね、指を見て、光を見ちゃダメだよ。上手ですね、いいですよ、いいですね。グッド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 。しっかり指を見てください。指を見て、光は見ちゃダメだよ。
ートの暗記テストをします。目を閉じてできるテストです。目を閉じてね、目を閉じてね。さっき使ったこの4つのアイテムで音を出していくので、目を閉じてどのアイテムの音かを答えてください。それでは4つの音を覚えてください。まずこれはスクイーズボールです。しっかり覚えてね。上手ですね。
ちの音が好きでしたか。じゃあこれはどんな感触がするかな。顔に当たって柔らかいかな、硬いかな、ベタベタしてるかな。こっちはどうですか。硬いですか、柔らかいかな。ちょっと硬いですね。この2つだとどっちの音が好きですか。こっちの音が好きかな。このカードは何色ですか？ 1、
これは紫、これは赤、これは緑、これは青。では最初に聞いたペンの色は何色でしたか？何色だったかな？正解はピンクでした。じゃあ最後に聞いた色は何でしたか？最後に聞いたペンの色は何色でしたか？正解は水色でした。何色ですか？水色。何色ですか？緑。何色ですか？紫。何色ですか？ピンク。何色ですか？赤。じゃあ最後から2番目に聞いた色は何色でしたか？何色かな？正解はピンクでした。ピンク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 。次はこのライトに注目したままペンの色を答えてね。これは何ですか？ペンは見ちゃダメだよ。水色ですね。これは赤。これはピンク。これは紫。これは緑ですね。ああ、上手ですよ。ペンに集中したままもう一度やってみましょう。フォーカスフォーカス。これは紫。これは青。これは緑。これはですね。上手ですよ。完璧でしたね。じゃあ最後にこのペンの中であなたが好きな色を教えてください。あなたの好きな色はありますか？ピンクかな？紫かな？赤ですか？緑かな？青かな？そうなんだね。じゃあ私はどの色が好きだと思いますか？どれかな、どれかな、どれかな、どれかな。正解はこの色でした。水色だよ。集中テストいかがだったでしょうか？お疲れ様でした。今までの動画でもこういう集中テストたまに動画に挟んでいましたが、こうして丸々一本の動画にするのは初めてだったのですが、お楽しみいただけましたでしょうか？最近はお客様からのリクエストを参考にいろいろ動画を作っているので、またこういう ASMR 聞きたいとか、今回の ASMR 良かったよっていう方はコメントで感想などリクエストなどお送りいただけたら嬉しいです。プチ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 。眠くなれたかな？眠っちゃったかな？眠れなかったよっていう方がいたら申し訳ございません。私のチャンネルにいろんなジャンルの ASMR を投稿しているので、他の動画を見たり、もう一度この動画を再生してゆっくりぐっすり今夜も眠ってくださいね。それでは本日もご来店ありがとうございました。